こんにちは、ミラノです。この間転んでからもうそろそろ1ヶ月になります。今日はやっとビデオ撮りができるように、なりました。えその件で、今日のテーマは手持ち札ですね。自分の手持ち札についてお話したいと思います。外はこのように快晴でまだお昼前ですが、何人かの人たちがお子様連れで河原の方で、弁当を食べる準備をしたり、外で元気に遊んでいます。先ほど車から降りた時2歳になってないと思うんですが、その女の子がおはようございますです。違います。おはようございましたですというとても可愛い声をかけてくれました。その子たちが今お弁当の準備、きっと向こうの方でしていると思います。お母さんも大変ですね。保育園になる前の子たちを連れてこういう公園に、来ていろいろ準備をして、大変というより楽しみかもしれないですけどね。さて、今日のテーマは手持ち札なんですが、私の足ですね、本当に1ヶ月かかりました。治ったのは治るわけないんだけど、かなり今日歩けるのは自分の手持ち札と言われる中の一つなんですよ。で、今まで、温泉に行ったり、ラドンとか炭酸泉とかですね、あと針、それから飛行機雲、温める、ちょっとストレッチするとかいろんな方法を試してみたんだけどもうどんどん悪くなって、もうほんと諦めかけてたのが今朝調子いいんですよね。でまた午前中だけかなと思ったんだけど、いやいやちょっと違うぞっていう感じで、こういうことを繰り返しながら良くなっていくんだろうけども、1ヶ月はきつかったですね。さて、その手持ち札の一つですが、昨日手持ち札の一つは結局カイロだったんです。カイロじゃないわ、アロエだったんです。そのアロエもどうしようこうしようと思わなくて、ちょっとアロエ化粧水がなくなったので日焼け止め代わりにもう一度詰め替えようと思ったら、アロエが、1リットルの瓶の中にかなり残っていたので、それをせっかくのアロエだから、あとちょっと一つかみネットに入れてお風呂に入れてみたんですね。前に一度ちょっとそれやった時にすごいよく汗が出て熟睡できたので、午後からいつも調子悪かったからなんとか痛みを感じないで寝れればいいなぐらいな感覚で寝て、起きたら、ちょっと足の感覚が違うんですね。なんかこれいけると思ってずっと様子を見てたんですけど、かなりいいですね。それで何がいいかもう一度調べたら、アロエはやっぱり炎症止めみたいな感じになるわけですね。でその効能を改めてブログでもアップしたんですけども、でその何が良かったかっていうと、もう期待していないわけですよね。アロエで治るとかお風呂で治るとか
もうそういうことあんまり考えすぎないで、もう日常をもう体が重いなら重い、動けないなら動けないで、できることを淡々としてて、たまたまアロエ、お風呂に入ったらすっきりしたという、私の潜在意識パクちゃんが多分気づかせてくれたんだと思うんですね。それで手持ち札で、手持ち札っていうのはトランプでいう自分のまあ大事なポイントですよね。大事な札ですよね。大事な札がいくつもいくつかあるわけだけど、それになかなか気づかないかったり、ずっと持ってるだけで、使わなかったり、次にこれ使うぞと思ってると使えなかったりする。トランプをよくやる人はご存知かと思うんですけど、最近はあんまりトランプ出てきませんが、私は小さい時にお正月とかになるといつも着物を着て家族でトランプしたりして、で母親が神経衰弱になると張り切って好きだったり、父はいろんなトランプだけじゃなくて、昔花札って賭博で使っちゃいけないんですけど、家族で楽しむには楽しいんですよね。あれ絵があるしね、日本のもみじとかもあるし、あれをよくやってたのを思い出して、それで手持ち札、そっか、手持ち札、今回のアロエは手持ち札だったんだって思ったわけですね。で、小さい時の言葉がすっと出てきたわけですね。で、そのアロエも私の潜在意識のパクちゃんが何気に出してくれたもので、手持ち札っていうのは潜在意識にもなりうるわけですよね。ということで今日は手持ち札、あなたも持ってるはずです。困った時、それから困った時、ちょっとなんか大変な時にきっと使ってるはずですので、書き出してみるのもちょっと気づきがあるかもしれないし、生活も豊かになるかもしれません。こんな時期でしたが、天気いいし、トンボさん映るかな。トンボさんトンボさん映るかな。今枝に止まってます。あれ見えたかな、見えるかな。あれトンボさんです。見えた。トンボが止まってます。あっちにも止まってるな。トンボのシーズンかな。ということで今日は手持ち札、潜在意識の中の手持ち札を活用してみてください。こっちカメラちょっと繰り替えできないけど映るかな。ということで今日はこの辺でミラノでした。おかげさまで1ヶ月ぶりぐらいにアップできたことを嬉しく思います。では皆さんさようなら。